さすがにね、大丈夫かな。ああ、まあね。俺とね、一回来たよ。俺、今、それ以外にも、この上にかけて俺。一回だけ来て。そう。
感じだね。重いよ。そう。ゴミかかってんのか。なんかいるよね。うん、なんかいるね。ズナマ先生でした。ズナマでしたね。かなりいい。つうことはうなぎ。ズナマ先生ですね。ズナマ先生ですね。しょうがないね。